こんにちは、速稼塾の久保です。今日ね、9月8日の15時20分なんですが、朝お話したように移動平均線が3本とも広がりながら上に向かってますよね。ということはこの上昇トレンドっていうのはかなりね、強く来てるってことなんですよ。まあ、ですんで、だいたいそうですね、110円の420あたりまでは一方的に上昇、要するに倍の方で取っていけるよってことを朝お話したと思います。で、今現在いかがでしょうか。今ね、レジサポラインにかかってますので、ここで利確をして一旦エグジット、もしくは半分利確みたいなね感じでいけばいいんじゃないかなと思います。左側の方を見ていただくと、左側に一つ力点があって、大きく下の方に動いてる、そのきっかけがありますよね。だからここに大きな投資家さんの意識が集中してると思いますんで、一旦ね、右側の方に見ていただいて、上昇も収まるんではないかなと、上髭が出るなり一旦下に行くなりするんじゃないかなと思います。ただこの上昇トレンドかなり強いですから、下の方を見ていただきますと、黄色いラインのちょっと下にですね、2点底、右肩上がりの2点底が確認できます。まあ、ですんでこの上昇トレンド結構強くて、111円の方まで行ってしまうんじゃないかなとも思います。ただ一旦ここでポジション外して、今日の取引は終わろうかと思うんですよね。深追いしないことかなと思います。じゃあ今日の追加放送は以上です。皆さんお疲れ様でした。今日もね、仮説通りになりました。